周囲和歌集は、古今和歌集、古仙和歌集に次ぐ、第三番目の直線和歌集で、いわゆる、三大衆の最後にあたる。一条天皇の第、観光二年から広し広し四年の間の成立か。古来、加山の院の親仙もしくは加山の院が、藤原長吉、源道成に先進させたと言われてきたが、確証はない。花山天皇が退位した後、 馬鹿趣味によって編まれた歌集であり、直線衆としての手続きなどはおろそかにされた。そのため、藤原均等選と言われる、四線衆、周囲賞が、むしろ直線衆として扱われた。周囲和歌衆が、直線衆として認知されるのは、藤原定下、三大衆の間ごと以降である。成立事情が曖昧であり、古くは、周囲和歌衆を生成したものが、周囲賞と、 位置づけられていたが、この説が、花あほきいちによって否定され、両作の比較検討から、周囲章を造補して、周囲和歌集が成立したことが確実となった。諸本としては、周囲章から、遺本、周囲和歌集が生まれ、さらにルフボン、周囲和歌集が生まれたと推定される。ルフボンによれば、歌数は百五十一種、ブダテは春、夏、秋、冬が、別。 仏名、像、神楽歌、恋、雑春、雑秋、最下、雑恋、愛称の計二十巻からなる。雑春、雑春、雑恋、愛称といった、得意な部立は、周囲章の雑の部立を細分化したためである。周囲の名は、前代の直線集に漏れた周家を拾い集める意である。収められた歌人は、キツラユキ、柿の下の人まろ、大中富義信、 清原本助、平金森などで、万葉集や、五千和歌集の時代の歌人が高く評価されている。また、藤原助美、藤原淳、藤原義忠など独特な歌風を持つ人物や、泉式部、西宮尿後藤原道綱の母、藤原近藤などの東大歌人も登場する。周囲集は、当時の花壇の流れに乗った、平明優美な歌風で、画家、屏部家、 歌合わせなど晴れの歌が多い。特に恋歌が優れており、小倉百人一首に八首取られている。ありがとうございます。